いやマジでシリーズものを見たいなと思う。ハリポタシリーズとかも俺見たことないんで。俺 YSPA 多分4から上は全部語れます13は全然見てない。え、そんなことあるの？1から見ない声優変わるんですよ。あ声優と演技変わる。いやマジでシリーズものを見たいなと思う。ハリポタシリーズとかも俺見たことないんで。俺 YSPA 多分4から上は全部語れます13は全然見てない。え、そんなことあるの？1から見ない声優変わるんですよ。ああ声優と演技変わる。